も動画見ていただいてありがとうございます。今日ねこのCB ちょっとエンジンかけたらね、マフラーからガラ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 って音がするんです。それでこれちょっとマフラー今芯がね多分壊れてると思うんで、今日はこれを直していきたいと思います。このゴロゴロが直ったらいいんですけど、それでちょっと雨の止み間に、ちょっと走れたらなと思ってます。とりあえず頑張ります。なんか芯が多分このね溶接しているところから外れて中で遊んでるような感じ。とりあえず取っていきたいと思います。これ明らかにねここの溶接が取れて中に落ち込んでるみたいです。これワオこれではダメですよね。はい、こんな感じでクラスウール取れてました。これ、ちょっと溶接していきたいと思います。外したついでに、グラスウールももう巻き直ししようと思ってます。適当です。本当はちゃんとした巻き方があると思います。何回転巻くとか、これあくまでもこれ素人のやり方なんで、いいやり方か悪いやり方かって言ったら多分悪いやり方と思いますので、ご了承ください。一応全体巻いてきつく巻いて、音静かめの高音タイプになったらいいかなと思ってやりました。はい、こんな感じで今からとりあえずね、CB の音聞いてください。まずはねこの直感のサウンド、これはコードではしたらダメです。これ音はダメです。今からちゃんと芯を入れます。はい、ちょっとかけてみます。やっぱり私的にはこっちの方の音がいいかなと思います。溶接したところ色塗るの忘れてたんで、ちょっと今から色塗ります。これ溶接したところはね色塗ってなかったらすぐ錆びちゃうんで、ちょっと今から色塗ります。
ね、耐熱のツヤなしの黒でちゃちゃっと塗ります。ほんと言い訳程度の塗り方です。見た目もね溶接で白になってるより、こっちの方が綺麗かなと、やっぱり塗った方がね。はい、こんな感じで塗れました。それで今からつけます。切るスイッチ切ってました。ええ感じになっております。はいどうも、いかがでしたでしょうか。結局やっぱり芯のね、一番最後のところ、それでマフラーとこう止めてるところの丸い輪っかと中のなんていうんですかね、ガタガタガタって穴の開いてるこのグラスウールを巻くところ、それがもうぱっかり、折れていました。それで多分これね、私2回目と思うんですよ、このバイクを溶接するの。この1回目の時はね、まだ溶接本当にまだひっつくっていうんが分からんずくで、ただビチビチって止めたので、それで外れてしまったと思うんです。それで今回はね、前よりはねちょっと溶接上手になってるので、もうこれで外れないかなと思うんですけど、まあそんな感じで、今日はゆるい動画CB400 フォアマフラーの芯が外れてたのを溶接して直しました。まあこのようなゆるい動画、最後まで本当にお付き合いいただきありがとうございます。まだこのような動画ですけどね、また明日も何かアップしますので、よろしければチャンネル登録お願いいたします。それといいねとか高評価めちゃくちゃ好きなので、重ね重ねよろしくお願いいたします。というわけで、また明日の動画でお会いできれば幸いです。今日はどうもありがとうございました。さようなら。おっす。